しそう。ちょっとニッキー、僕のだよ。残念でした。お部屋を片付けてからね。わかった。やるぞ。できた。片付けたよ。終わったの、お利口さん。はい、どうぞ。わあ。お菓子大好き。そのお菓子どうしたの？和食。ちょっとブラッド、俺のだよ。お手伝いしたらあげるわ。わかった。お菓子ちょうだい。オーケー。ありがとう。いいね。お？行くぞ、ニッキー。お菓子ちょうだい。ダメダメ、まずはお手伝いでしょ。わかった。イエーイ。終わった。オッケー。ありがとう、ママ。どういたしまして。おいしい。わあ。そうだ。あ？ねえ、ブラッド。これは私の。そうだ。まあ、本当に？あらららららら。もちろん。